はい、ザーゲームチャンネル99です。2016年のですね、プレイ動画をですね、少し多めにですねお届けしてみようかと思っておりますけども、今回のプレイ動画はですね、グリーンザゴルフカードゲームですね。このグリーンはですね、2015年のですね、私プレイレポイなんかで、ね、何度かですねお伝えしておるんですけども、非常に変なゴルフゲームなんですね。まあ、ミドルじゃねえかとかね、私何度か言ってるんですけども、こちらのですね、まあ私がね、何をこの人言ってるんだろうっていうのの感じがですねお伝えできるかと思いましたので、プレイ動画の方を作ってみました。で、このグリーンザゴルフカードゲームはですね、まあゴルフっていう名前が付いてる通りですね、一応ゴルフゲームなんですね。3ラウンドプレイして、1ラウンド目がパー3、2ラウンド目がパー4、3ラウンド目がパー5ってことになっていて、上がった打数が少ないほど各ラウンドでポイントが入ると。で、このポイントの合計によって一番多い人が勝つという形のゲームなんですけども、これがですね、まあゴルフゲームだと言っているので、ラウンドに行くのにクラブは持ってない、1回打つごとにクラブは壊れるっていう非常に不思議なシステムを取っているので、そのあたりのところがねお伝えできればなというふうに思います。で、まあ、全体ですねカードゲーム結構長いので、3ラウンドあるうちのラウンド1ですね、パー3のラウンド1の中の展開の方を今回のプレイ動画の方にしておりますので、そのあたりですね雰囲気をご覧ください。はい、それではですね、グリーンザゴルフカードゲームのプレイ動画の方をご覧ください。最初はグーじゃんけんぽい。最初はグーじゃんけんぽい。あいこでしょ、あいこでしょ、しょ。どうぞ。しょば。今風これです。6。いい風です。ウッドのが飛びます。まあそうだろうな。普通はウッドを使うとしたもんだが、まあ使うったってまずは取んないといけないからね。だからね、じゃあまあウッドもらおうか。ね、6ね。まあパターもらおうか。僕このアイアンで。デグダマージ上限なかった。8枚です。チッパーじゃないか。チッパーは黙って取りましょう。俺の時チッパーがないよ。どうすっかな。こっちにするか。これもう一度でしたっけ。これは連続で手番です。連続打です。うわー、寒いなー。いや、パターもらってきます。ハイポイント。ハイブリ2枚出せる、2枚出しができる。もうでもウェッジは一応取っとか。ハイブリッド取っとくか。チパったよ。ああ、よく引くな俺の時に。ハイブリッド。あれ、いけんの、イケポちゃんとかではどうなんだ。イケポちゃん戻ります。あの、ここに駒が置いてあるのと同じ扱いです。そこに置けないで1個手前になる、うん、まあ、ないしは一番近い手前の空いてる場所です ね、 ですね。なるほど。そのウェッジだと、じゃあ先行くんですか。ウェッジは先行きます。池切りショットです。ボイアアウトね。アウトですね。あ、私は私、ね、うん、なんでウトなんですか。あ、2人ウトでしょ。あ、じゃあ今度弱いウト。はい、強いウト来た。まあ、ウッドは取っとくよね。ウェッジ、ね、まあ、もう一発打とうか。あ、5、1、3、4、5、バシバシった。あ、使わなかった。あ、プラス2か。プラス2使う。こうか。うん、すげえ。ウェッジかな。どんなしかないんだ。じゃあ、このウェッジ。普通に打っても。よくよく考えたらね、うん、気分的にパターか。パターと、うん、やばい、早いで、次は例えばゼロだでもプップっていけるってこと。イエス、これは狙えばいいんです。いや無理や、チッパーあるやん。チッパーに次ぐチッパーです。時代は消しますよ。ああ、消しますか、うん、消します。はい、しょぼーすかな。ハルさんと同じやつやってるのか。これやっぱこれだよね。いやー、疲れたよ。1,2,3,4,5 ってやって2つゲームね。うん、よし、ほら、バン。3打なんで3点もらいました。あと、まあ、めちゃくちゃかかるぞ。あと、まあ、ゆっくりゆっくり。あとはごゆっくり。まあ、1発目。まあ、1、2、
そうそう、あれとゼロと打法で言ってる。ちょうどいいやったチッパーだーまたチッパー来た、チッパー来た、2台はチッパーだらけや。これが消せれるやつですよ。ん、打ったら消える打法ですよ、ね、あ、でもチッパー取ってるとハルさんがどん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 点になっちゃうんでしょ。どんどんみんなゆっくりプレーすればいいと思うんですよ。ゼロ打でいいと思うんですよ。8点の方が高いですよ。ホールインワンですよ。いや無理だどんどん行っちゃった方がいいんじゃねえの。まあこれ行くわ、これしかいけないんで、ウッドだけで4つ、4ついけるんだよね。あ、4つ、いいのか。5 1 2 3 4 5になってここまでね、はい、で僕1点ピッ、はい、いやー、まあ、急ごう。俺も自分ウェッジです。で5なんで3だ、3、4、5でここ、はあ、チッパー大人気だった師匠。じゃあゴールしようか。パター出して、うん、で1って言うんだね。これは1って言うんだね、はい、1って言ってゴール、はい、ずっと師匠3打だから、うん、3点、うんね、で僕出番なんでもう1点上がったと、はい、じゃあパター使って、はい、でゼロ扱いしてプラインと思うんですよ。はい、そうそう、2打、2打だから5点ビシッと。素晴らしい。3、ちょっと待ってね、もう何だかかんだ、他の上ってこと、うん、何だかかんだ、1、2、3、ちょっと次のラウンドホールインワンじゃないですね。なるほど、11点だから。なるほど、それで貯めるってことは、そうそう、貯めるんで壊してる。次チッパーチッパーチッパーでこう0-0-0みたいな。しんどいなぁこうして全然ダメじゃん、全然ダメでした。もう降りる、ギブギブ、マイナス1点、ホールアウトしてクラブをどうするか先に決めるそうです、うん、次のコース見る前に同じのを X か何かを2枚、はい、で1枚戻すたびに、うん、はい、2枚か。パターン持っとくか、ウッドが分からないんだよね。だから俺パターを戻すから、パターとウェッジかウッドどっちかやな。サイコロの出し次第なんだよね。確かにそうですね。そう、まあ、サイコロウェッジのうまそう。ウッド、はい、はい、そう、はい、でサイコロ、あ、普通5きた、ほら勝った、あれか。で岡田さんからいけばいいんだね。僕からです、ね、僕がドベだったんで。しまった、あのウッドウェッジだった。ウッドヒュー、何じゃこれ、1、2、3、4、5、6。はい、グリーンザゴルフカートゲームですね。プレイ動画の方をご覧いただきました。まあね、これ最後の方でご覧いただいたと思いますけども、ラウンド1がずっと終わって、その状態に応じて、まあ、すぐの次のラウンド2が進むんですけども、ラウンド1でね持っていたクラブによってラウンド2がどう打ち出すかっていうのは、まあ、結構変わるんですね。ラウンド1の時は最初全然クラブを持っていないので、まずクラブを集めるところから始めてるんですけども、ラウンド2が始まる時にはラウンド1で私早々にこう打ってしまったので、あまりカードを補充してなかったんですけども、そういうカードを持ってない人と、あるいはカードをたっぷり、もうクラブをたっぷり持ってる人っていうのは結構差が出てくるので、いきなり打ち出されてしまうとね、このカードがまだ集まってないのにちょっと困るよなんていうなったりするので、このあたりのね、3ラウンドあるうちのどのラウンドで自分がラッシュをかけるのかとかね、ポイントを取るのかっていうのもなかなか面白かったりします。もちろんね、最後のラウンド2が始まるところにね、あの風向きの大豆を振ってるんですけど、あの大豆の値によっても全然進行の仕方が変わっちゃうので、そのあたりはラックの要素もあるんですけども、なかなか面白く出来上がっています。はい、そしてですね、まあ、ラウンド2、ラウンド3になることによってですね、まあ、だんだんこうコースが、ね、実は少し長くなっていってるんですけども、この辺りの、ね、中のコースが長くなることによって、各プレイヤー間の、ね、駆け引きとかあったりしますので、その辺が、ね、まあ、気になる方はですね、ぜひですね、グリーンザゴルフカードゲームですね、一応どっかでですね、実際にですね、プレイしてみてお楽しみください。はい、というわけで今回はグリーンザゴルフカードゲームのですね、プレイ動画をお届けいたしました。ザ・ゲームチャンネルの春99でした。それではまた次回。